よし、オルシファンと話しましょうかね。帰ろうか。こっちかな。こっちでこう行って、右側ね。こうね。で、左ね。あ、なんかこう見ると結構近いな。行き遠く感じたのに。オッケーオッケー。こんばんは。こんばんは。今メインストーリーをね、ガンガン進めてます。もうガンガンよ、ガンガン。あー、こっちね。いや、マジ、FF シリーズをさ、何個かちょっとやりたいのがあってさ、どれからやろうか迷ってんだよね。戻ったか、ふふ。いや、ふふ。いや、お前の戦いぶりを思い出してな。実に足りる京都だった。あの熱気、すごくいい。ゆっくりと語らいたいところだが、まず礼だな。感謝するぞ、ビー。お前がいなければ、私はかけがえのない友を亡くしていた。あそこまで言うんだから、いいものくれるよね。これではどちらが助ける方やら、私にできる精一杯の謝礼として、伝令を走らせておいたぞ。ああ、飛空艇の情報、マフィフティ。嬉しいけど、個人的に嬉しいわけではない。ちょっと待ってね。まずい。オッケー。お待ちを。イヤホンの位置が悪かった、すごく。痛かった、耳が。よいしょー。はい。オッケー。オルシュフェフ。情報を与えたようだ。念願の飛空艇の情報だ。目撃者はもっと外についてるはず、早速話を聞いてくるといい。まあ。困惑した男。フランセル教の権利が取り下げられたとかで、急に小脇に抱えられ、すごい速さで、あなたに話をすればいいんですね。あれは私がアドネール先生台で星を見ていた頃の話。忘れもしない。第7霊祭の数日前、北西に向けて飛んでいく青き翼の飛空艇を見かけたのです。北西。トンビジルあたりでしょう。なかなか厄介な場所ですね。トンビジルもまたドラゴン族に、ドラゴン族来た!これでドラゴン族と戦いだ。ガチ気になる。そうか、ついに飛空艇の場所が分かったのか。うむ、お前の苦労も報われたな。なんかストーンビジルとは、あの鳥の奪還に当たっているのはデュランディル家だ。どうせなら我らの管轄に着地すればよかったものの。もちろん私が紹介状を書いてやろう。だが彼らから嫌われてるからな。アートボルグ砦軍でフランセルにも一筆頼むといい。これどうだ?勝つ前に攻めて今夜はゆっくりと。む、ダメか。忙しいのだな。その気になったらいつも関係するぞ。なんと言ってもお前は最高にいいからな。まあ、ストレートな言葉は大事だよね。回りくどより。話早いし。まあ、誰が言うかは大事だよな。あいつキモいしな。初動からずっとキモかったからな。進め、進め。待って。レベリングまだ行ってない。いや、ちょっと待って。何人かで一緒に行きたいな、今日はレベリング。いや、12時回っちゃうかな。今日の分行けなくなっちゃうな。悩むな。あ、どこ行けばいいんだ?あ、ここね。ああ、もう。どこ行った?あいつはシルバンデル。シルバンデル。あ、このアートボルク砦軍はドラゴン族襲撃の際、市民の避難場所に指定されている。はいはい、備蓄を担保しているのだ。冒険者よ。ああ。その物資と各砦と物見櫓に届けてくれ。はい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 。
あ、待って、間違えた。これサブクエじゃん。バイバイ。B、異端審問の時はありがとう。君には何度でもお礼を言わなければならないな。そうだぞ。感謝しろ。一生かけてな。死ぬまでだぞ。空挺はストーンビレッジに着陸したのか。あの鳥も、もともとはアインハルト家が預かっているのだのだが、英才後の混乱に乗じたドラゴン族に奪われてしまったんだ。デュランデル家には奪還を任せている立場だからね。力になれないかもしれないが、紹介状を書かせてもらうよ。これをホワイトブリム前哨地の英氏に届けるといい。僕たちを陥れた犯人はまだ見つかってないし、十分に気をつけて調査を進めてくれ。君の行く道に、戦神、ハルオーネ様の祝福を。わ、やっぱ13やりてえな、めっちゃ13、1から全部。わー、0式13、16、全部やりてえわ。どうしようかな、13からやるべきか。こう行ってこうね、OK。悩むわー。いやでもなぁ、ゼロ式からやろうかな。多分ゼロ式が一番早く終わるんよ。いや、それがいいな。ゼロ式からやろう。早く終わるし、多分一番。一回ボロボロに泣いて、ボロボロに泣いたら、13やって、いや、その後に16やって、13全シリーズだなぁ。決めた。こっちね。その前にあれだ、マイクの原因あげられも買わないとだ。明日見に行ってこよう。ついでに。走れ、走れ。おお、びっくりした。島内、お散歩にしては島内。バテラ、あ、いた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 、ごめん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 。あとちょっとだ。ここやばいわマジ。何もないのにめっちゃ広すぎる。ちなみにさ、有識者さ、教えてほしいんだけどさ、俺今一章のどのぐらいにいんの？何割ぐらいやってる今一章。一章だけね。全体の10割としたら5割ぐらい？もう5割は超えてる？わかる？とか言ってる間に到着。ブルナディエ。なんだ貴様は。ここはホワイトブリム前哨地は、ここ、ホワイトブリム前哨地は貴様のような冒険者が来るところではないぞ。何なんだろう、こいつら。基本なんか、冒険者を主体に見る感じ。紹介状だと、面倒なものを持ってきてくれたな。仕方があるまい。取り次ぐぐらいはしてやろう。取り次ぐ以上のことができる立場じゃないだろ、絶対お前。このホワイトブリム前哨地はドラゴン族との戦いの最前線。しかれば、部外者を簡単に招き入れることなどできない。預かった紹介状は一旦返却する。そうだな。まずは倉庫にいるアルボワーズ殿から指示を仰ぐように。だからお前独断で何かできる立場じゃないんでしょ？ウィー、入っちゃうよ。ほら。異端審問の、あ、異端審問じゃねえわ。ほら。部外者がどうたらこうたら言ったけど全然入っちゃうよ。ほら。ほら。よし、行こう。で、なんだっけ？あ、チョコボヤだ。チョコボヤが便利ってさっき気づいたんだよね。あ、そう。今何割ぐらいなんだろう。もう5割はいってそうな気がするんだよね。で、これでまだ3割とか言ったら結構震える。結構な時間やってるけども。あ、なんか今ブックオブシルバー売れたっつったよな。やった。早っ。買う人いるんだ、やっぱ。待って、誰と話せばいいの？
ん？ん？え、いないんだけど話す人。え？え？この建物じゃない？あれ？ん？ん？いない。え？え？あ、下か！びっくりした。こっちね。あ、いたいた、アルボアズ。ブルーナディエが私を訪ねろって、あいつったら適当なこと言って、私の方がちょっと先輩ってだけじゃない。あいつ一番三下じゃねえかよ。偉い人に会いたいなら、広場階段を登って、野戦病院行きなさい。院長のアスティディアン先生は高名な方よ。お前なんかしっかりしてるね。後輩指導しっかりしろよ。そういうとこだぞ。新生エオルゼアの中なら7割くらい。あ、もう7割もいってる？一生だよね。7割もいってんだ。嬉しい。え、嬉しい。アスティディアン。ん？指導？なんでこんなとこにいんの、お前。まだ記憶は戻らないが、お前たちのことは信頼してる。俺にも何かできることがあれば、何もできねえよ。アスティディアンは私ですが、君は怪我をしているように見えませんね。まあね。ホルタンティとアインハルティからの紹介、そういうことであれば、弊社に行った方がいい。2階のグデールヌに声をかけてみてください。おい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 、払い回しかよ。全員何もできんやん。7割もいってんだ。え、嬉しい。めっちゃ嬉しい。またこのタイプの階段だ。スプリント使おう。あ、結構今回近かったわ。おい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 。紹介状を渡したい？なるほど。散々たらい回しにされて私の元に来たわけか。冒険者には皆そのような態度になるだろうな。お話わかるっぽいな。ホルタン家の変人騎士に客扱いされているようが。要が、我らデュランデル家にとっては冒険者を招かねざる存在。それを心に留めておくのだな。分かったら上の階へ。このホワイトブリム全装置を預かる騎士、ドリューモン卿に話をつけるがいい。結局お前もたらい回しね。はいよん、ドリューモンいた。グデルヌが通したということはそれなりの用事か。手短に頼むぞ、冒険者。ほい。ほい。わ、ムービーだ。ストーンビジルの飛空艇か。うん。おう。おう。お前らか。失礼する。誇り高きイシュガルドの騎士を。イシュガルドってなんか聞いたことあるな。我々、暁の鉄明の代表として飛空艇を探しに来た。万神ガルダ討伐のためにも協力を願いたい。そもそも飛空艇はこのシドガーランドのもの。特にも事情があるだろうが、持ち主に返すのが道理ではないか？シド、ではあなたが伝説の貴公子の。うむ。なんか、伝説、お前！お前！なんか伝説の、あなたは何、伝説の何々ですかって言われて、あんなに恥ずかしでもなく、うんって言えるのすごいね。恥ずかしくないのかな？記憶ないべ、お前。信じてはなりませんよ、ドリーム教。うわ、こいつマジ嫌なやつ。ふむ、随分しつこい冒険者です。今度はあなたの決めに惑わされませんよ。しつこいのはお前よ。伝説の貴公子シドは長らく行方不明になっている。そう都合よく現れるとは思いません。それに暁ですって、壊滅したとの知らせが届いてからその名を語る偽物も多い。とても本物だとは信じられませんね。もすぎ。ストーンビジル奪還はデュランデル家に任せられた退任。盾からの紹介があるとはいえ、素性の知れない冒険者を聖戦に介入させてはなりません。確かに、また、最も泣いてんだ、ギエーム。最も泣いてんだの、これ。ガチ？あ、でもそっか。まあ、最も。まあ、常識って、まあ、5に入れば、なんたらかんたらというしね。まあ、そうだよな。キモすぎ。
聞いての通りだ。ストーンビジュに立ち入ることはまからにならん。どうしてもというなら我々の奪還を待つんだな。ああ、まず呆れるよね。まあ、バンシンガルーダはすでに召喚されている。いつ終わるかもしれない戦いの決着を待つ時間はない。騎士の頭が固いなら部下の騎兵を当たるとしよう。あはん。えい。クエストコンプリート。オッケー。次が。炊飯時最前線。炊飯時最前線。なんか飯取ってこいとかそんな感じかな。えい。あ、待って。あ、お前か。よかった。上かと思った、またクエスト。冒険者か。後で上から怒られそうだが、致し方ないね。僕に手を貸してくれないか？この雪のせいで、都から食料物資が遅れているんだ。騎兵たちの腹はお構いなしに減るものだから、どうにか食料を集めたくてさ。南東の洞窟、セイダナフォン旅程の泉に、スポテッドマットパピーがいる。こいつの肉を調達してほしいんだ。問題なのはやたらと皮膚が硬いこと。皮を柔らかくするクルザスビネガーを使ってプニュッと止めてくれないか？はいはいはい。前やったよね、これ。体力減らしてアイテム使うね。はい。オッケー。出口どこだ？これ右から出れる？あ、出れる。いいね。出れるけど行き止まりですね。何のための出口やねん、これ。いや、普通に、こっちから普通に出て、走っていく感じか。あ、どこここ？ん？ああ、そこか、出口。で、左行くのね。オッケー、理解。ふぅー。走ってって。すごいわ。ちゃんと雪の足音するもんね。あとちょっと。来た。ベイダナフェンの旅程。で、ここで指定地点。で、敵が現れる感じね。でかっ！思ってた感じと違ったわ。あかん。待って、いた！待って、いて。あー、待って、これ攻撃早い。で、一回これやっといて。ミヤズマバーストして、待って、なんだこれ。所持品一回見てみよう。あ、死ぬ。まあ、クエストをちゃんと見るべきだった。全くクエスト見たかった、ちゃんと。多分違う、やってること。あ、待って、ビネガーの使い方もう一回見せてほしかったな。あ、間違えた。本日23時から FF14 のリクエスト曲演奏します。
行ってみようかな。23時からでしょ。あと30分後でしょ。気になる。っていうのはまあいいんだけど、何をすればよかったんだ俺。マイキャラクター、あ、違う違う、マイキャラクターじゃない。当たり前のように殺されたわ。所持品、ちょちょ、伝えない伝えない。クルザスさんのリンゴから作られた巣、アルトキーを、詳細を非表示。ああ、詳細表示してほしくないな。んー、何をすればよかったんだ俺。普通にすぐ使えばよかったのかな。ウエストの詳細もう一回見たいな。待って、やらかした。普通にビネガーを買ったら多分めっちゃ体力減るとかそういう感じか。初めに使わなきゃいけなかったんだ。なんだこいつ、キモ。やらかした、マジだるいことなって思うた。てか普通にあいつバチボコに強くね。なんやねん。ファイトブリもこっちじゃん。あー、出口間違ってますね。遠い。待って。死んだのめっちゃだり。話ちゃんと聞きゃよかった。アーチやらかした。話聞くのってみんな大事だよ。覚えとき？人の話聞かないタイプの人。特に俺とか。走れ、走れ。ん？なんかおかしいな。こっち行って。こっから？場所どこっつったっけ？ギア、ガイア DC。カルマントサバ。ちょっと何言ってっか分かんないな。なんか MMORPG っぽいから行きたいな。とりあえず行ってみっか。リムサロミンさんに21時になったら。あ、23時か。気になる。オッケー、今度はすぐ使おう。待って、45レベルなんかきそいのがある。これ待って、マジタイミング悪いかもしれん。で、もうすぐこれを使う。いった。あ、でこれでダメージ量増えんだ、めっちゃ。あ、そういうことか。硬いってそういうことね。ああ、そういうことね。理解したわ。で、あ、これ避けてるかな。あ、よかった。これで柔らかくなるからダメージめっちゃ取るなんだ。そういうことね。あ、違えた。避けれるかな。いた。避けなかったけど、まあまあまあ、勝ちっしょ。オッケー。あーぶねー。あーち危なかったわ。行こう、行こう、ハワイアンズ。帰って、これを渡そう。うわー。早くあれだな。プラスクエスト、ジョブクエストも進めてえわ。学者と召喚士どっちも。なんか、一個の、なんて言うんだろう。通りの節目ごとに進めていきたいから。じゃないとマジストーリー進まん。ガイドコンテンツ多すぎて。いや、待てよ。
はい。これ。え、行く人いる？行ける人。いなそうだから一回参加申請やってしちゃうか。到着。で、こっち行って。ほい。ポテトマットパピーの肉は手に入ったかい？あいつの肉は食感が良くてね、火を通せば鶏肉だって言い張れるんだよ。鶏肉を食え。これ無限に持ってないけど、これ何？バッチリだ。早速調理するから、腹ペコな騎兵たちに配ってきてくれないかい？食堂と兵舎合わせて3人分だ。ああね。ああ、空腹のあまりにめまいが。そして冒険者に ねだるなんてはしたない。でももう我慢できません。ステーキなんだ、飯。私腹、不甲斐ない盾の分まで働いてるんですから、お食事もその分いただきませんと。お腹すいた。鉄臭い鎧を着て、鉄兜の男たちと戦場をかける日々。せめてご飯ぐらいは満足に食べたいわよね。そんなあなたに、あなたが遅れてきた武士を取ってきてくれたの？気が利くわね。とても美味しそうだわ、この鶏肉。あ、これであれかな？上か。なんか下っ端たちが俺のことを気に入ってくれて、なんかその行くべき場所に行かせてくれるなんだ。今日も今日とて、砦奪還のために槍を振るう日々。我が輩はとってもお疲れなのである。食事を所望するのである。それ、俺に言って初めどうするつもりなんだろう。む、ご苦労。アインハルト家を助けるのは、強豪デュランデル家の使命。ナンパ者、フォルタン家など任せられんからな。あ、基本なんか士族の仲悪いな。本当に。間違えた。何をした今俺。まあいいよ。で、降りて、降りて。ご苦労様、配膳は済んだようだね。彼ら最近はいつもあんな調子でさ、砦の奪還が思うように進んでないみたいだね。最後にもう一皿、野戦病院の背の谷にも料理を届けてやってくれるかい？怪我人の相手ばかりで休憩を忘れてるだろうからさ。オッケー。届けてやるよ。ん？どこだ？こっちか。あ、遠いですね。走れ、走れ。ここね。セノタ、セノタどこ？上か。開いた。あ、違う、お前じゃない。ん？セノタ？開いた、開いた、開いた。あ、はひ。冒険者さんの治療ですか？いいのかな？院長様に怒られたりしないかな？いいやつだね、こいつ。あれみたい、コベニちゃんみたい。わ、私に差し入れですか？そういえばずーっと何も食べてませんでした。冒険者さんって、さてはいい人ですね。ありがとうございます。お食事美味しくいただきます。いや別に、どっちも、少ないけど、まあ一応もらっとくか。エシド。おう、ああ、お前か。俺にできることはないかと思って、ここで、跳躍用の蒸留器の修理を手伝ったんだ。道具の直し方ははっきりとわかるのに、エンタープライズでここへ来たことは思い出せない。もどかしいな。お前に頼みがある。アイススプライトを倒して、アイススプライトの加工を3つ集めてきてくれないか？ああ、使いやすく改造してやろうと思ってな。ああ、そういうことね。なんか、けなげだね。可愛く見えてきたわ、あいつが。ああ、なんかわざわざそこまで行かなきゃいけないんだ。アイススプライトってめっちゃあちこちにいたけどね。違う。そうじゃ、そうじゃない。こっちだった。で、こっちね。
じゃあ、うわーマジこのコマンド便利。でもさっさと倒して、オッケー。待って、散らばりすぎ。待って、俺カーバンクル出してないじゃん、道理で。うわーすげえ、441ダメージ。めっちゃダメージ増えた俺。そういや気づかないうちに。こうして、オッケー、入りましょう。はい、あ、大ジャンプできなかった。なんか夜の雪山やだな、なんか暗いわ。で、野戦病院の方に行って、うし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 、指導、触れてやるよ。アイススプライトの核は集まったか？これがあれば作業は終わる。大改造は無償に足りるな。ふう。いいね。マジ？委員長、うちの蒸留機がなんだかよくわからないけど、すっごいことになってます。使い方すらわかりませんが、すっごいことになってますね。真面目な人がすっごいことになってますねっていいね。こんな技術、イッシュガルドでは見たことありません。この人たちもすっごい献身的だって話題なんですよ。私も差し入れを届けてもらったし、ドリーモン教に信頼できる人だっておすすめしません？これが狙いね。そうですね。おやおや、随分地道な活動をしているのですね。いけませんよ。無垢な民をたぶらかすのは。あーん、こいつキモい、マジ。この冒険者は異端検事者をかばい、尋問の邪魔をした。そんな人物を信じていいのか、人民の誇りを持って考えてみなさい。なんと、そんな危険人物だったとは、すっごい技術を前に冷静さを書いていたようですね。ありがとうございます、異端尋問官様。キモい、キモい、ほんまにキモい。ガチっしょいねんけど、こいつ。あいつ殺した方が多分話早い。あ、今のいいね。く、あと一歩だったってのに、あいつは俺たちに恨みでもあるのか？あの異端尋問官がいる限り、拉致が開かない。何か対策を立てる必要があるだろう。あいつ殺そう。もう殺しちゃおう。一回試しに。異端尋問官ギエームという男、何者だ？このまま無策に動いてもまた邪魔をされるだけだろう。一度ギエームについて調べてみてはどうだろう。お前この前処置で4人くらい聞き込みをしてくれと。結果は広場の彼に伝えてくれ。あー、自分の出番を、いや、気が熟すのを待っていたようだ。できた？装備。俺今ここにいる。あ、自分？もしかして。あ、カーバルクだ。待っててくれたの？ありがとう。めっちゃ作ってくれてる。しかも全部キラキラ。ありがとう。
めっちゃ作ってくれてる。バカ強くなるでしょこれ。ガチありがとう。フル装備ありがとう。最強装備にしてみるね。待ってね。これ全部これだわ。えぐっ。バカ強化で236上がってるわ。でかっ。で、ミラージュプレート。この場所ではミラージュプレート。この場所ではってなんだ？場所ってなんだ？レストエリアはできないのかな？ありがとう。全部キラキラになった。236。41。待って。いや、セットしたい。オッケー、38だって。ありがとう。ありがとう。これで、あ、もう一回こっちと話そうね。これ多分めっちゃ楽になる。ゲーム、ああ、いたしもんか様のことな。ずっと入院してるから最近の様子は知らない。暇つぶしに話してやるよ。あの人が着任してきたのは数ヶ月前のこと。当日はひどい吹雪で、到着が夜中になったんだ。ちょうど俺が夜晩でさ。みんな寝てたから、いたしもんか様に休むように言ったんだよ。基地の裏手に出てっちまった。なんだろう。俺足を、ああ。ってことね。お前は追っかけて怪我したんだ。アホやん。テレポできる街とかじゃないとミラージュできないです。あ、そういうこと。そんな縛りあるの。へえ、知らなかった。何の仕様だろうそれ。じゃあ俺見たかったのが VIT プラス5だって。強っ。俺が持ってる、どの持ってきたどのアイテムの強いは VIT プラス5。嬉しい。ガチフル装備作ってくれてる。ありがとうね。本当に。よいしょ。うわ、全部プラス5だ。やば。めっちゃ上がったわ、絶対 VIT。ん？待ってよ。あ、上にも人がいる。ん？どこだ？え？誰だ？俺と話したがってるのは誰だ？ん？下か。下を見逃したのか？ジェロを喋った。こっちか。あ、違う、お前でもない。ん？なんだこれ。ん？あ、この下に確かさ、倉庫があったんだ。そうだそうだ。この下の倉庫か。マジ分かりにくい。マジ分かりにくい、これ。あ、お前かい、しかも。ああ、ごめんごめん、話聞けなかった。あなた、この、うぇーい。うぇーい、盗んじゃうよ。やめよ、茶番。話聞けなかった、あいつの話。飛ばしちゃった。パトリック、出ること教えてくれ。ゲーム様は働き者だよ。この中央コーチに赴任されてから休む。じゃあ悪い人じゃないのかな。何なんだろう。真面目なだけ。あいつの身近にクソ悪いやつがいるみたいなパターンかな。何だろう。わからないな、この感じ。なんかどっちに触れてもおかしくない感じがしてきたな。あ、お前かい、また。男子門官様といえば、教皇庁の直属さ。名門の一家ではないけど、その影響力は絶大だよ。これくらいのことしか言えないな。てか、俺早く戦いに来て。新しい装備早く戦いたい。早く戦闘来てくんないかな。アルフィノ。ムービーだ。ムー。ムー。どうした？可愛いな、急に。寒い。
クルザスの寒さは想像以上だよ。私とて探索に同行してきたことに後悔はないさ。しかしこれほどの道のりの間、私にできることはないだと拗ねてる。まあいい。長きにわたる飛空艇の探索もついに終わりが見えてきた。おそらくその異端審問官が最後の壁だろう。審問官は確かに我々を遠ざけようとしている。なんだろう。さあ、一気に追い詰めるぞ。私と共にな。ふふ。なんかこいつ憎めないんだよな。妹何してんだろう。妹会いたいわ。君が得た証言、証言に、ああ、できた。ごめんな。ちょ、邪魔。これはね、よろしくお願いします、そうね。オッケー、行きましょう。キラがめっちゃ仕事してるから、とりあえずこれで連打だ。まずい。いった。ナイス味方。で、めっちゃ早いわ。めっちゃ頑張ってる味方いるわ。待って、結構ダメージやっぱ増えてるわ。うおー、いった。で、宮園バーストは、まあ、増えてるわやっぱ。まあいっか、もうなんかオッケー。早っ。うわー、でもダンジョンじゃないから宝箱はないわ。ごめん、話聞いてなかった。